はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。ファイナルファンタジーブレイブエクスバイス、今回はですね、異界にいるちょっと白竜を倒したいと思います。ユニットの方が、ラスウェルと、フィーナが星5になりました。ラスウェル星5っすね。でフィーナがちょっと最近星5になったばっかりなんで、レベルの方が31か、ちょっと低めですけれども、まあヒットポイント1000超えてるから大丈夫かな。じゃあまずはその異界に、おっと、異界に行く前にメールを開けよう。400万ダウンロード突破記念、レアチケット召喚4つ、やった。これちょっと後でやろう。ラピス、あ、ラピス500だ、結構手に入ったな。よし、じゃあちょっと白竜倒したらレア召喚をやりますか。まあまずは異界に行きましょう。まあどこでもいいんで、ミトラの町が、まあどこに石碑があるのか分かってるんで、ここから異界に行きますと。で異界の左上の方ですね、まあ、異界に入ってこの左上の方に刀を守っている竜がいる、竜がいるわけじゃないか、刀があって、刀に話しかけて刀を取ろうとすると竜が襲ってくるという。この刀を手にする前に行くがよい、地獄へ。でこれは村サメ、村マサ、どっちかわかんないけど、刀っすね。攻撃力がかなり高いみたいなんで。でここで白竜が襲ってくると、まあ見るからに強そうな相手なんですけど、とりあえずライブラを使いましょう。でライブラでちょっと見てみると、ここの、ちょっと今すいません、アプリが落ちちゃったんで、ライブラをかけるところからいきましょう。でライブラをかけると、ステータス異常耐性ですね。石以外は耐性がないんで、一応ね、低レベル撃破を狙うときは麻痺と毒を使って、まあ運が良ければ倒せるということになってますけれども、まあちょっと麻痺キャラは持ってないんで、バイオで毒にしつつ戦っていきましょう。やっぱ毒はねめっちゃ強いんで。あとフィーナはやることがないから、プロテスあたりをちょっとかけとくか、自分に。でレインは攻撃と、おら行け、毒になってくれればならないか。300火炎竜、これだ、これがね強いんすよ。フィーナ大丈夫か、500か、結構食らうな。回復はしとくか、ケアルラーを2発貼っとこう、念のため。であとは、まあ、ラスウェルはとりあえずバイオ剣で毒狙い、レインはパワーブレイク使っとこう。でルナは何かあったかな、特に何もないから攻撃と、いけ、お、毒になった、吹雪、火炎竜、おお来るな、痛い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 、お、毒で5300っすよ、これめっちゃ強い。で毒でさらに麻痺になってれば、もう向こうは動けなくて、毒ダメージでどんどんヒットポイントが減っていくっていう、まあ、そんな風に戦っていけば低レベルでも倒せるっていう。一応ね混乱とかも効くみたいなんで、誘惑の歌ちょっと使ってみますか。で混乱は殴ると多分解除されちゃうんで、最後に誘惑の歌をかける。どうだ、混乱してくれ、ダメだ、あ、ミールストームだ、来たー、おお死ぬ、マジで死ぬ、ケアルラ、ケアルラ2連続、あれ毒解けた、もしや、早いな。まあでも2回で1万当たってますからね、これはちょっと毒は狙っていきましょう。あ、毒になってるか、色が毒々しいもんな。あとはアンゼルムのマジックパワーが尽きなければ
なんとかなるでしょう。カウンターも発動したし。あ、毒になってねえや。ケアルラの、ケアルラ要員は普通に戦おうとすると2人いりますね。で、低レベル撃破を狙おうとすると、まあ、麻痺要員とケアルラ、麻痺要員がいればケアルラは使わないんで、まあ、回復をしないで、ひたすら麻痺させて毒で倒すっていう、そんな感じっすね。まあ、半分くらい減ってきたんで、大丈夫かな？マジックパワー持つかな？なんか後半になってくると、ラッシュかけてくるとか、そういうのないよね。フィーナもケアルラと。ラスウェルのバイオ剣がどれだけうまくはまるかだな。まあ、ここら辺は状態異常なんで、運も絡んでくるけど、あんまり得にならないっすね。あ、ケアルラ、ケアルラ。おお、やばい。アンセルム、狙われたら死ぬ。あぶんねえ。回復、回復。ケアルラ。フィーナもケアルラと。どうしよう、ルナをちょっと、アイテム使わせて、ハイポーション、1個しかないけど、アンゼルムのヒットポイント上げとこう。攻撃役がだいぶ少なくなっちゃうけど、まあ、例によって、俺の大好きな安全第一で。これでだいぶ持ち直したな。ミールストーム。まあ、ミールストームは死ぬことはないんで、ヒットポイントめっちゃ減らされるけど。ケアルだと。どうしようかな。ルナ、ケアル使おうかな。まあ、一応ラスウェルが攻撃の要だから。で、バイオ剣と、まあ、レインは攻撃と。お、全然毒にならないな、これ。低レベル撃破を狙おうとすると結構大変なんじゃないか。おー、危ねえ。ケアルラの、ケアルラと、あと何回打てる？あ、でもまだ5回くらいは打てるか。で、バイオ剣。ルナは一応ケアルをかけとこう。ラスウェルがだいぶ減らされてるかな。ケアルっていくつ回復するの？そもそも。196かよ。めっちゃ少な。自信。うわ、やばい。攻撃回数が多くなってきた。これは大丈夫か？よし、ナイスだ。カウンターかけてくれるだけでも。てか、2回カウンターかけなかったか、今。そういうもんなのかな。一応、リミット技も溜まってるし、使っていこう、ロストシュート。ラスウェルは、ちょっとやっぱりな、ここで毒にできれば、だいぶでかいからな。全然毒になんねえな。もしかして毒耐性上がってるとか、この低レベル撃破が横行しすぎて。意外にね、あの低レベル撃破できたっていう報告が上がってるんですけど、ちょっと今やってみる感じではそんなに毒になってないよな。一回最初毒になったくらいで。レインはリミット使おう。これで反撃してくれれば結構でかいけど。レイン反撃しないか。根性なしめ。どうしよう、ラスベルも一回リミット技を使おう。溜まってるし。おら、3155、ちょっと残ってるか。でももうこれ決まったな。おお、一応全員攻撃で大丈夫っしょ。オッケー。
いやー、意外に毒効かなかったっすね。で、なんかちょっとまあ、ある情報によるとバイオブラスターが一番毒になるんじゃないかっていう情報もあったりしますね。一応バイオ剣、バイオ、バイオブラスター、この3つが毒にできるメインの攻撃になるんですけど、まあ俺バイオブラスター使えるやつがいないからな、そもそも。やったー、村雨を手に入れたー。攻撃力プラス61。この刀は妖刀として有名みたいな。刀なんで扱えるのはラスウェルっすね。ラスウェルの攻撃力がさらに上がるな。ラスウェル装備だって今風切りの刃でプラス35っすからね。村雨61っすよ。めっちゃ強えな。よーし、これでラスウェルはさらにパワーキャラになった。すいません、ちょっとまたアプリが落っこっちゃったんで、まあ白竜を倒したところなんで最後にガチャをやって終わりにしますか。チケット召喚、そう、星5っす、星5が来い来い、青い。もう星3はねいいっす。あー、ルナか。お前はちょっと強化用に使うか。あと3枚。さあ星3だよ。おお、メディウス銃を持ってんな。でもまあこいつも星5までは進化できないですからね。また3、やっぱりねなかなか出ないですね。カイエンか。お前も後で合成するか。アラジンとかさ、ずっと合成してない。また3だよ結局星3のみ。あー、マリアか。こいつも持ってるな。結構キャラが溜まってきたから、まあ本当に合成していかないとすぐ埋まっちゃいますね。というところで、まあ見事に引きの悪さを、ご披露したところで、今回はこれで終了したいと思います。